4km 先、目的地周辺です。こんにちは、久しぶりのキャンプです。今日は2月9日木曜日ですね。時刻は12時になりました。今日は岐阜県の矢滝ウッディランドキャンプ場に来ております。あいにく、雨もしくは雪の予報なんですけども、問題ないですね。むしろ、そっちの方がキャンプをね、久しぶりのキャンプを楽しめるんじゃないかと思っております。ソロキャンパーというのはそういうもんじゃないでしょうか。この時期営業してないというか、電話すれば開けてくれるって感じで、オーナーはわざわざね来てくれてますね。オーナーですね。到着です。じゃあちょっと受付やってきます。はい、ということでですね、受付を済ませまして、内訳ですけど、テント持ち込みテントが、1500円で、コンロ持ち込み、焚き火台のことでしょうね、これが1000円で、施設の使用料は300円で合計2800円で、1泊ですね。コンロ持ち込み料を取られたのは初めてですね。トイレもね、あそこトイレなんですけど、扉もう釘打って使えないようにしてたのをわざわざ釘抜きで釘抜いていただいて、水もね開通させてもらって、開けていただきました。よし。はいはい、わかりました。ありがとうございます。はい。通じてます。大丈夫。ありがとうございます。はい。今ねご覧のようにとっても親切なオーナーでしたね。でここがですね、表がなんていうの、遊具もあったりして、で音楽イベントなんかもやれるみたいですね。やってるみたいです、夏は。結構当然冬以外はいいんじゃないですか。なんか桜の木も大きいのがねありますし、オーナー帰ってかれましたね。ということで、今から設営したいと思います。で設営場所なんですけど、この見えますかね、この屋根付きのところ、ここ濡れちゃうからここで貼りなって言ってくれたんで、ここ利用させてもらおうかなと思います。こんな感じですね。設営というか車から荷物を下ろしただけって感じなんですけど、ペグも打たないですね今日はね。これでいいです。ワンタッチテントだし、で荷物もこの辺に適当に置いちゃって、焚き火するときはこれ使ってやろうかなって感じで、焚き火を屋根も高いし大丈夫ですね。いやー、雨はね小雨がずっと降ってますけど、いやー静かでいいわ。あっちにもなんか薪みたいなのあるな。コッパーみたいなのありますね。自販機もあるけど、あれは電源入ってないだろうな。よし。乾杯。